少女 A 聞いたあの時が本当のこと思い出す。おい気の抜けたやつ出てこいって、あバレたなと思って出ていったら、お前もかっつってさ、そう俺はバレてなかったんだよ。いやだって俺高知のファイティングドッグスの監督の時に駒井さんお店やってて、うん、で俺高知取材行ったんですよ、うん、で1日だけだから、だから駒井さんの店行こうと思って、うん、駒井さん電話したら、いや俺今いねえんだよっつって、なんでですか俺ら一緒に行こうと思ってたのにっつったのを覚えてます。3、4年ぐらい前ですよ、駒井さんがファイティングドッグスの時に、あの来てくれた人は覚えてるけど、あのお店やってて、たまたまそう大阪行ってたんですよ、うん、大阪行ってて、じゃあ僕行こうと思ったんで電話しましたっつって、いやいや全然良かったんですけど、うん、でも駒井さんそういうこうなんかそっち側のマスターに憧れてんのかなと思った。もう元々話好きの人なんで憧れてんのかなと思って。いやいや違う、お店の方は、うん、さっき言ったようにゴロスコラなのよ。ああ、ね、今武蔵小山西小山の方、ね、そういやもうその時もさ、あそうなの、そうだからあのファイティングドッグスってチームの方は野球のバーだと思ってるんだけど、うん、僕はちっちゃなあのレコードのあのなんだっけこのプレイヤー、LP ね、プレイヤー持ってきて、うん、それであの客と一緒に聴いてるタイプなの。こうやってもう野球の話はいい。いやいやだって静かに聴いてるタイプじゃないじゃん、ずっと喋るタイプじゃないですか。まあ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 ええやろこれ言うての話や。ああそうですよね。じゃああの今最近のこう趣味だとかどうなの。趣味、うん、それにしかない。もう70年代80年代のそういうものだけ。それをもしかして例えば買ったりもしてるんですか。メルカリとかで買う。東京ドームに行くときは、うん、仕事で、まあ、最近はもう取材とかで早めには行けないからね、うんうん、であれだけど行くときは、まあ、3時ぐらいに東京ドーム入って原監督にご挨拶してっていうパターンがあったでしょ、はいはい、ルーティンで2時半から3時ぐらいね、うんうんうん、その1時半には神保町のレコーダーにいる絶対に。でその当時のアイドルの LP とか EP を、はい、高値で買って。いや高いのは買わない。高いのあるんだな、まあ、するんだけど、うん、そんなの買わない。あ面白いのか。もうだから黒じゃなくて緑とか赤とかいろんなのがあったり薄っぺらいのもありましたよね。 あの、うん、ああいうのを集めてるってことですか。集めてはいないんだけどその時の面白い歌ってやっぱり楽しいんだよね。だからまあ懐かしいのよ、まあ、解雇主義なんだよ、ある意味。まあ、だからマキがもう忘れ去った頃のマキこんなんだったよなっていう歌が好きなの。マキのレコード、マキの車の中で聴いてたレコードが好きなの俺は。あので、その当時の、まあ、今も含めてですよ、うん、一押し、まあ、1、2、3、ナンバー3までいきましょうか。駒田さんのその当時のアイドルナンバー3教えてください。あのねこれ中森明菜さんが大好きだったの、うん、僕。明菜さんが、はい、はい。で、1982年の7月の14日に、まだこれ荒川さんの行く前だよ、うん、ね、まだ2軍の時代よ、うんうん、夜中抜け出して見つかったってことあったでしょ。駒田さんが、はい、うん、で、それは悲しいんだよ。みんな見つかってて、うん、ね、寮長がおいバレて、おい昨日抜け出したやつ出てこいって言って朝急にありましたね。ねありました、ありました。朝あったでしょ。10時ぐらいにみんなバーッとあそこの食堂に集められて、そう手あげろとか言って、そうでも出てこいじゃんだねって、まあまあ出てこいって言ったら並ばされて、たらあバレたなと思って出て行ったら、お前もかっつってさ、そう俺はバレてなかったんだよあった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 、俺はバレてないのに自首しちゃったんだよ。そうあれね、多分球団に電話あったんですよ。昔、今はこうこっちの方だけど、うん、昔はタレコミがあって、タレコミがあってもう本人たちも参ったと思って出たら駒田さんも出たんだよね。そしたらお前のかって言われた時に駒田さんもいやすげえ事故もらったなと思う。でその時だ、その時や、そう、その時にはね、その時の、ね、一番ヒットしてたのはチャコの海岸物語ね、はいはい、ね、うん、2位がね、中森明菜さんの少女 A ですよ、はい、少女 A 聞いたあの時が本当のこと思い出す。9月の2日に外出禁止解けたんだ。
でもその話って中森明菜に会えるからっつって寮抜け出したっていう話じゃないんですね。じゃあね、そう会ったことないです。どうやって会えるんだ。一回コンサート行ったよ俺は。それだけだよ。じゃあまあ一押し中森明菜。しょうもないだと。2位は2位、3人いたとしたら、うん、あの当時、まあ、例えば柏原芳恵だとか、ね、河合直子だとか、まあ、同世代だ。石川優子さん。石川優子ね、もうチャゲさんと一緒に夏のアイランドの、はいはい、あの人の若い頃は可愛いんだ。人調芸なんて歌った時めちゃくちゃ可愛いから、どっかなんか映像探して見てます。あ、いいですね、この YouTube を見て。めちゃ石川優子さんとの一回ちょっとコラボも見てみたいですよ。石川優子さん、石川優子さん可愛かったんだ、はい、もうチャゲさんのイメージしか僕らはなかったんで。もっと前のね。ああ、そうですか。あのポップコーンとかのそういう時代の、はい、例えばですよ、今例えば石川優子さんとか、うん、中森明菜さんだとか、うん、あのまあ、テレビの企画で駒さんが好きだったんだっつって、 会いたいですか、会ってみたいですか。うん、会ってみたい。完全にそっちの。だって1位はじゃ聞いてないじゃん。1位はまだ。あ、すみません、今3位でしょ。あ、で1位を言いましょうよ。いやもう完全にそちら側から来ていただきました。ありがとうございます。1位ぜひお願いします。1位はね、竹内まりやさん。僕ね、あの野球やっていたおかげで芸能人に会うことだってあるじゃん、負けられたってね。うん、ありましたもん。ね、会った時にすごく、その帰りにいつも思うことは、あんまりこうあのくっついてやば言うタイプじゃないです。意外とシャイなんですよ。うん、あ、シャイです。ね、意外実際会うとシャイで。めっちゃシャイです。でも帰った時に、あ、俺野球やっててよかったな、いろんな人と会えることができた、野球頑張ってよかったなっていつも思って帰るんだけど、はいはい、そんなの竹内まりやさんに会ったら、はい、僕はもう死んでいい。え、会ってないんですか。会ってない。竹内まりやさんに会ったら死んでいい。もうずっとあ、ね、もう会いたい人に会ってきた、はい、ね、会いたい人に会ってきた、はい、そこそこ自分の中ではね、はい、うん、僕の頭の中では会いたい人には野球やってる会えたね、うん、最後に残ってるのは竹内まりやさんです。この人に会ったら俺は死んでいいから、マキ頼む。いや、この YouTube ぜひ、これ竹内まりやさんが初見で見てほしいよね。で見てコンサートに駒田さんどうぞなんて言ってね、 そこまで波及していくと、このチャンネルのその存続、まあ巻き上げしたからね、これはね。あれ、そうですか、駒田さん。出雲大社の鳥居の横のね、うん、あの竹内まりやさんの実家です、ね、あの人島根の人なんですか。そう、出雲大社の鳥居の横のに、あの老舗旅館のお嬢様です。今社長になられてる、はい、で竹の屋っていうあの旅館なんですが、そこやっぱり行ったら写真撮って帰ってくる。 TBS とかであの人に会いたいとか、それ出ればいいじゃないですか。それありましたよね。いや、あの人に会いたいって言っても、竹内まりやさんって普通にテレビ出ない。全然出ないですもんね。出ないでしょ。山下達郎さんも出ないもんね。そう、どうやったんですか。ああ、そうか。どうやったんですか。俺も昔ユーミンに会ったんですけど、その時化粧してなかったら全然分かんなかった時がありますもんね。あ、それはめちゃくちゃ。でもあの楽しかったですけどね、ユーミンさんと話してて。いい、僕も会ってないんだけど。いや、めっちゃ楽しいらしいですね。俺元気時代だったんですけど、すげえ俺も酔っ払ってたけど楽しくて、でもユーミン感がなかったんで。もののありがたみが分かんない、この男は本当に。いや、竹内まりやさん、いや、なんか新しいのいただきましたね。あ、ユーミンの話していい？して、ユーミンってあのそこのあの中央フリーウェイの歌あるでしょ？はいはい、右に見える競馬場、左はビール工場。いいです。ネタ持ってますね。去年行ってきたの。ビール工場に。ビール工、え？あ、ビールあの歌を見に、ビール工場見に行ったの。そう、あのビール、ミンチングとか知ってるじゃん。だから、うん、ユーミンさんに会ってない、負けられて、うん、行ったら、うん、やっぱビール工場の中にユーミンのサインがあったら、すごく嬉しくてね。うん、でも意外なんですよ、ユーミンさんここを訪れたのは結構その大昔じゃなくて最近なんですって。そうなんですか、はい、僕、いや、でも僕ちょっと分かりますわ。でもあの当時の僕ら音楽結構聞くのって、はい、まあ今ほどこうネットで撮れたりしないから、カセットで録音して撮んなきゃいけないし、うん、買わなきゃいけないし、はい、なんかそういう聞くことがすごく大変な時期だったから、はい、思い入れが強いですよね。
思い出強いですよ。だ僕愛知実家なんですけど、うん、3時間半ぐらいかかるんですけど、もう遊民尽くしでずっと往復したこととか、サザン尽くしとか、そら竹内まりやさんだとか昔の歌今でも聞きますもん。でしょ、はい、でしょ、あれ懐かしいもん。だって今 CM10 分見てたら昔の曲どんだけ使われてます、それ思うと。まあでも駒田さんの竹内まりやか、これもちょっと俺ちょっと、ま、そんなの順番はいいよ。あのマキは誰のファンだったの、アイドル歌手、それ聞きたいじゃん、うん、いや僕はね聞いたことないな、これ。いや駒田さんあの当時会いたいっつっても恥ずかしくて会えなかったんですよ、僕らもね。ね、本人来てもね、うん。で僕はその当時言ってたのは、あの飛んだカップルに出た桂木彩さんっていう人がいた、細い人ね、細い人が、細い美しい人、でもその人好きだったんですけど、まあ別にあの他の人とパーンと結婚しちゃったりもしちゃってて、うん、まあそういうのもあってなと思ったけど、あの結構僕ら雑誌とかに書かれるじゃないですか、誰が好きだとかっていうの昔よく聞かれたから、書かれるね、もう面倒くさくてあんまり言わなかったっていうのはありましたけど、駒田さんその当時竹内まりやって書いててほしかったな。でもその当時は違う名前書いてたでしょ絶対。その当時はちょっと恥ずかしいじゃん、そんなこと。いやもうでもその当時の本持ってるやつもいますから、ね、そう、その当時の松本伊代さんって書いてあるよ。あった伊代ちゃんですか。伊代ちゃんと会った時に多分ね、伊代ちゃんね、なんか誰かがね、駒さんって松本伊代さんのファンだったと、それを知ってる人がいて、はい、本人に言っちゃったもんだから、うん、駒田は私のファンなのって伊代ちゃんに未だに思われてるかなと思って。あ、今度言っときますよ僕は結構伊代ちゃん会うことあるんで。だろ、はい、未だに思われてるかなと。ありますね。じゃあ今度言っときますよ、駒田さんがそんなこと言ってましたよっつって。うん、だでもだ、いや、そうじゃなくて、でも本人知ってるかもしれないですよね、うん、あの、そうか、でもあのまんまですよ。いやでもなんかいいね、駒田さんと野球の話するよりも昔の話してた方が面白いな、俺はね、あの、いやいや、皆さんがどう見てくれてるかは知らないけどね、俺はね。その中に野球があったんですよ。